センサーに反応。周囲 3km の熱源温度急上昇。空の方向さえ変えられれば施設の倒壊は防げます。空車方向をそらした後、炎はどこに導けばいい。できるだけ下の階層に追いやってください。ああ炎を捕らえる。自由にはさせないぞ。周囲全ての炎を。掌握する。これは手始めに過ぎません。東京滅亡はまだまだこれから。ん？あら？マキ、誘導するからその通りに操ってくれ。はい。人が通れなくなった道も炎なら抜けられる。そのまま炎をネザー最深部に。内壁が崩れて地表があらわになったポイントがあれば地中放熱で炎熱を下げることができます。地中放熱？地中の温度は18度ぐらいで一定になるという自然法則を利用するんです。ああ、なるほど。聞いたな、地中に炎を逃がすと。はい、そのまま全熱源を地中に。兄弟の能力と地中熱の法則が合わされば長い時間をかけて地球が炎を冷ましてくれる。